皆さんこんにちは。マインドフルネス瞑想ガイドのメディテラスへようこそ。これから本要約カフェを始めていきます。今日ご紹介する本は褒め出しの技術という褒めることについての本です。とっても重要な内容ですので、ぜひ最後までご視聴ください。この本要約カフェでは、マインドフルに生きる人生のヒントをカフェでゆっくり本を読んでいるような気分で聞き流せる本の要約やプラスアルファの解説をしています。ぜひのんびりと過ごしながら教養を高め、自分をステージアップさせていきましょう。ちなみにメディテラスでは、他にも人生が輝くアファメーションや誘導瞑想、癒しの瞑想音楽などを毎週たくさん配信しています。チャンネルフォローがまだの方は、ぜひ今のうちにフォローをお願いします。さて、今日ご紹介する本は褒め出しの技術、私の言葉から世界は良くなる。なんとも珍しいタイトルの本です。これを書いたのはコピーライターの澤田智弘さんです。プロフィールによりますと、映画ダークナイトライジングも手掛けられたということです。まあ確か、井戸に落ちてバットマンになるっていうやつですよね。バットマンシリーズでも、まあ非常に重要な映画を手掛けられています。この本はですね、やはりコピーライターの方が書かれただけあって、言葉の切れ味といいますか、非常に心に残る言葉、ハッとするような言葉が非常に多かった本です。まあこのタイトルからある通り、褒め出しっていう言葉あんまり聞かないですよね。絵本の帯にも書いてあるんですけれども、あなたの言葉は社会の一部分です。ダメ出し社会を変えようと言っています。まあ、要はここからダメ出しの反対で褒め出しっていう言葉を作られているのかなと思います。さすがコピーライターですね。まあ、そしてなんか、まあ可愛いかどうかはわからないイラストもあって、褒めサピエンスになるための3つの進化ステップとかですね、もうあちこちにコピーライティングが詰まっています。ただ内容はとても重厚で、結構硬派な内容も詰まっていましたので、ぜひですね、本日は分かりやすく解説をしていきたいと思います。さて、まず最初の本書の意義について、はじめにということで書かれているんですが、ここには呪いの時代から祝いの時代へっていうことを書かれています。これもコピーライティングですよね。呪いと祝いってこう漢字で見ると字が似てるんですよ。まあそれをかけて、呪いから祝い、まあダメ出しから褒める、こういう対照をうまく作られています。ここで呪いの時代って言われてるんですけれども、今呪いの時代らしいんですよ。もう呪いって聞くとちょっと怖い感じですが、要はですね、ここで言われてるのは、まあインスタントマウンティングの時代で、要は誰しもが簡単にマウンティング、人より優越感を得る、まあそういう目的でさまざま情報発信をしている時代で、さらに超情報化社会が到来していて、ニュースなんかもたくさんありますし、昔だったら百科事典を調べたり辞書を調べないといけなかったことが、ちょっと Google 先生に教えてもらえれば誰でも調べられる、そんな時代になっていて、各人が自分ってちょっと賢いのかもという勘違いの全能感を抱き始めていると言っています。どうなんでしょうかね。さらにはですね、いわゆる一億総評論家、総ツッコミ社会ですと言っています。まあ確かに誰でも誰に対しても批判ができる、まあ、評論できる、自分の意見を
発信できるようになっています。まあ、しかも SNS は匿名性が高いので、まあ、最近ではもうあまりこうヘイトとかアンチコメントとか入れると裁判でその人を特定するような情報、まあ、その開示をですね強制されてきてますので、まあ、だんだんと難しくはなってはきていますけれども、まだまだ SNS の中で逆に辛い思いをしてしまっている人も多いと思います。まあ、その理由が1億総ツッコミ社会になっていると言っています。だから呪いの時代なんだということを言っています。マイナスな言葉を相手に発することで、まあ、その人の性器、まあ、生命力を奪い取って、とことん弱らせてしまう、まあ、こうしたダメ出しは呪いと同じなんですと言っています。そして社会がどんどん窮屈になってきていますと言っています。ただこれもですね、本当に言葉の使い方って難しくて、何が相手にこう引っかかったり相手を弱らせてしまうのかっていうのは本当に人それぞれなので難しいものがあります。ここでも紹介されているんですが、まあ、例えば意識高いっていう言葉、これはやる気と好奇心を奪ってしまうひどい言葉ですと言っています。まあ、おそらく、まあ、この著者コピーライターなので、いろんないわゆる意識高い系の人たちと過ごしていると思うんですけれども、でもそれが実は相手の思考を縛って行動範囲を狭めたり可能性を削ってしまう言葉であると言っています。まあ、この辺のどれがどういう言葉にあたるっていうのはもう難しくてですね、それぞれの意見が反映されてくることかと思うんですが、まあ、一つ私の方から言わせていただくとすれば、まあ、こちらマインドフルネス瞑想ガイドですので、そこと言葉がどう関係があるのかという問題です。言葉に出る前はその人の判断基準なり意識なり心なり、そうした鋳型があって初めて考え方の基準っていうのが出てきます。まあ、わかりやすく言えば、イライラしてたら相手に、まあ、トゲがあるような言葉が刺さる、また非常に気分が良かったら相手に優しい言葉や、まあ、いいよいいよみたいな気持ちになれる、まあ、単純なんですけれども、結構この心と言葉ってつながってるんですね。なのでこの、まあ、著者が言う、まあ、呪いの時代から祝いの時代、ダメ出しから褒め出しにするためには、まず自分の自己肯定感が高くなっていないと、もう相手のいいところを見つける余裕はなくなると思うんですね。まあ、なのでぜひセットで考えていただければと思います。まあ、この方、コピーライターですので、このコピーライターの思考法、考え方っていうのも説明されています。それはまさにダメ出しではなく、その真逆をやってるんですと。確かにコピーライティングって何かを売ったり PR するものですので、その商品なりサービス、人に対してとにかく PR できるいいところをこれでもかっていうぐらいあらゆる角度から探しますよね。それがこういう本につながっているんだと思います。それで先ほど、まあ、表紙のですね、褒めサピエンスになる、まあ、3つの進化ステップっていうのを、お伝えしましたけれども、まあ、その3つの進化ステップが、1つ目は、姿勢ということで、意外かもしれませんが、褒め出しにおいて姿勢を整えることが大切だと言っています。そして着眼点、これはなんとなくわかりますよね。どこに着眼点を持っていけば褒め出し褒めることできるのか、まあ、そういう部分ですね。そして最後には表現ということ、まあ、これもどういう表現をするのかっていうとっても大切なところかと思います。まあ、ぜひまずこの、本の
趣旨をご紹介することが、まあ、大事かなと、思いました。褒め出し、そして、呪いの時代から祝いの時代へ、叩く言葉から抱きしめる言葉へ。ある意味この本はこうした社会問題に対して取り組んでいる本かと思います。さて本書の内容ですけれども、大事な点をいくつかご紹介していきたいと思います。まず初めになるほどなと思ったことは、褒め出しのポイントは相手の資産になりうる言葉を送ることだと言っています。もうこれが褒め出しの全てですと言っています。まあ、要はどういうことかと言いますと、まあ、この著者、まあ、おそらくバランスシート財務諸表が読める方だと思うんですが、言葉の資産と負債を意識する、まあ、こういう観点から解説をしています。資産っていうのはプラスになったことで、負債っていうのはマイナスになったこと。つまり人から受けた言葉のうち、自分にとって良い影響があったことと、そしてまたマイナスな影響があった言葉、これにまず分けていきましょうと言っています。さらにここからが、まあ、非常にポイントだと思ったんですが、まあ、財務諸表ですね、いわゆるこうバランスシートっていう資産と負債が記載されている、経営指標がありますけれども、まあ、その中で、流動資産と、流動負債、固定資産と固定負債っていうのがあるんですね。ではどういうことかというと、短期的や一瞬良い言葉を受けて良い影響を受けたものと、長期間や人生とかも一生の中で良い影響を受けたような言葉、この短期と長期に分けていきましょうと言っています。さらにマイナスの影響を受けた言葉も、短期一瞬、今日こんなこと言われちゃったっていうイラッとしたことから始まって、もう何年もこの言葉が引っかかってるとか、例えば小さい頃親にこう言われて、先生にこう言われて、それ以来ずっとそういうなんか性格が出来上がってしまったとか、そういう人生に影響を与えた長期的なマイナスの影響を及ぼしている言葉、まあ、この4つに分けていきましょうと言っています。これとっても重要だと思いますね。まず私たち自分の自己肯定感を高めるためにも、自分に刺さってる言葉っていうのは、あるはずですので、その中で、まあ、一瞬の嫌な言葉だったら、まあ、割合すぐに忘れることもできると思うんですが、もう長期的に負債になってる言葉ってありませんか？これはじっくり考えないとなかなか出てこないんですが、何かあると思います。まあ、これ発見するだけでもかなりの角度で抜けますので、自分の人生を作っている、言葉を棚卸し、まあ、整理してみるっていうのも、大切かと思います。そして相手を褒めるときには、一瞬の良い言葉っていうのもあるんですけれども、これ気をつけないともうお世辞になってしまったり、嘘でもいいから褒めとくみたいなことになってしまうんで、おすすめはこの一生の良い言葉を相手に送れるかどうか、まあ、これが究極的には目指すべきところだと思います。結構人って長期的に言葉が残ってます。あの時こう褒められてとっても嬉しくて自信がついた、それが自分を成長させてくれたっていう言葉で、あると思います。まあ、そういう言葉を逆に自分から送れるようになるっていうこと、まあ、こういう言葉の使い方ですね、まあ、少し脱線しますけれども、上司になって部下を持つ際の、まあ、ある種鉄則でもあるんですよね。やはり長期的に部下を育成育てていく仕事もありますので、全部短期の言葉だけだったら相手が考えたり成長しようと努力する間がなくなってしまいます。
ですので、相手に考えさせるためにも少し時間が経って分かるような言葉を送っておくっていうのも、一つのコツとして、他の本にも紹介されています。さて、本書の一つのポイントでもあるんですが、褒め出しの姿勢っていうことで、ある3つのステップを紹介されています。まず1つ目がですね、惚れレンズという言葉です。なんだろうと思いますが、これドラえもんの道具みたいに、このメガネかけたら惚れてしまうみたいな、そういうレンズのような意味だと思うんですが、ちょっと使い方誤るととっても危険だと思いますが、まずは褒めるためには、相手に惚れるっていうこと、そういう関係でなくても、いいんです。もちろんそうですが、いやこの人すごいわみたいな、この人なんかいいところあるんじゃないかとか、もう徹底していいところしか探さない。惚れる時ってそうですよね。もう魔法がかかってしまいますんで、もういいところしか見られなくなりますよね。で、だんだん他の面も見てきますけれども、そういう方はどうでもよくなってくるか、惚れレンズのちょっと力が弱まってくると逆な面が気になってきたりとか、いろいろそれぞれの人間関係があるんじゃないかなと思います。要はまずは褒めるためには、惚れる、好きになる、関心を向けるっていうこと。絶対いいところがあると思って関心を向ける。そして次のステップが観察する。そして発見する。このステップを持つことが、姿勢と言っています。姿勢って背筋を伸ばすとかではなく、なんていうんですかね、英語でこういうのをアティテュードって言うんですけれども、考え方みたいな、それに取り組む姿勢みたいな、そんな意味の姿勢です。そしてこの本非常に面白く作ってるんですが、例題としてですね、このドラえもんの先ほど申し上げた、この惚れレンズをつけて、スネ夫の魅力を3つ探してくださいって言ってます。制限時間3分間です。スネ夫のいいところ、この魅力を見つける、結構ハードル高くないですか？ドラえもんというとやっぱりドラえもんだったり、のび太だったり、ジャイアン、しずかちゃん、この辺が前面に出てきますが、例えばできすぎくんのいいところを見つけてくださいって言われたら、できるところを挙げればいいのでできますが、いざスネ夫っていうと微妙な感じですよね。惚れレンズつけて見てみると、皆さん、どのようなことを思い浮かぶでしょうか。極端に言えばこういうところを言われています。ちなみに私は、スネ夫のまず、髪型ですかね、特徴的ですよね。あとスネ夫ってすっごいお金持ちキャラなんですよね。実は御曹司なんですよ。なので非常に豊かな人ですし、それを使って仲間を助けてる時もあったと思います。さらにはジャイアンの心の安定剤になってるっていうのは言えると思います。なんだかんだジャイアンはスネ夫とかのび太くんがいないと、もうジャイアンでいられない、アイデンティティが崩壊してしまう、そういう支えになってるキャラなんじゃないかなと思います。それぞれ思うところがあるかもしれませんが、惚れレンズと言われると、私はこういうところが浮かんできました。別にこれはどうしてもスネ夫でちゃんと考えないといけないってわけではありませんので、これは皆様の友人知人、もしかしたらちょっと苦手な人に対しても、たまにこの惚れレンズつけてちょっと考えてみようかなっていうのは、新しい視点なんじゃないかなと思います。さらに褒め出しの姿勢として大切なのが、相手を新大陸だと信じると言っています。新大陸、これもなんかちょっと刺さる言葉ですよね。全く新しいものとして相手を見ると、でそこを冒険していくような感じで、相手の褒めるところ、
魅力を探していくと、また見方が変わりますよね。まあ例えば新大陸って言って、本当原始社会みたいな、社会を、大陸を発見した時に、普通だったらまあなんだここ何もないやって思うところが、やはり冒険家の目によるともう全てが新しい、もう好奇心に満ち溢れている、まあ、そうした目で見ていくといろんなことが発見できると思います。この著者も言っていますけれども、褒めるのは簡単なことじゃないと、褒めるのは格闘なんですと言っています。本当に努力してこれを発見していく、これはですねよくわかります。相手のいいところを発見して引き出そうっていう時に、何かちょっと普通じゃない力が必要なんですよね。相手の性格とか、時に人生とか、今まで積み重ねてきたものとか、また仕事上の関係であったとしても、相手がプライベートで抱えている問題とか、結構いろんなものをこう考えながら上手に褒め出ししていかないと、まあちょっと嘘くさくなっちゃったりとか、的がずれていたり、逆効果になることもあるかもしれません。まさに格闘ですね。さて、こう褒め出しのこう第二のステップの着眼点というところですが、ここは結局ですね、結論的には相手をより良い未来へと導く言葉を送ろう、こういうことです。これなんですね。その難しいと思っていたこと、その場限りで褒めればいいというよりも、相手の未来を想像して、相手はこうなっていきたいと思ってる、そして自分はこうなってほしいと思っている、その中で相手にとって一番いいこの道を見出す、そしてその方向に導く言葉をかけてあげられたら、これはまさに冒頭の人生の中で長期にわたってその人の中に残る褒め出しの言葉になると思います。まあ、こうした褒め出しっていうのは時間差で効いてくると言っています。まあ、この辺が本書のメインのポイントなのかなと思います。それでですね、まあ、こうした褒め出しの非常に可愛い本で仕上がってるんですが、まあ、その中でですね、吉田松陰の話が出てきます。皆さん、吉田松陰って知ってますか？まあ、日本の近代で、まあ、明治維新、江戸時代から明治に変わった時に、今の山口県の長州藩の思想家で、松下村塾っていう塾を作って、この維新の志士たちを育てた先生なんです。またこの吉田松陰が褒め出しの天才だったっていうのを紹介しています。確かにこれは私も、他の本で読んだことがあります。吉田松陰はですね、松下村塾から巣立っていく塾生たちに必ず手紙を送っていたと。一人一人にですね、まあ愛の激文みたいなのを送っていたそうなんです。そしてこの松陰という松陰先生との出会い、あなたとの出会いのエピソードを語ってくれて、あなたはこういう性格でこういう長所があると、相手に褒め出しをする手紙を送っていたそうなんです。しかもその褒め出しのレベルもですね、もういつかあなたは天下を取るであろうとか、相当な褒めの言葉を送っていたそうです。まあこれを尊敬する、まあ、先生から送られたら、もうぐっと心つかまれて、ああ松陰先生のためにもう命かけて明治維新頑張ろうみたいな、そういう思いになったんじゃないかなと思います。またですね、こう吉田松陰は、まあ、黒船に乗り込もうとして捕まるんですけども、そして牢屋に入れられて、まあ、大変な人生を迎えるんですけれども、この牢屋内の話っていうのが非常に有名なんです。まず牢屋内で、まあほぼほぼもう恋愛から結婚ぐらいまでしてますし、
その同じ牢屋に入ってる人を褒め出ししまくって、この人は何がうまい、この牢屋のみんなに教えてくれ、この人は何がうまいっていうのを見つけ出して、もういろんな人の才能を引き出したんですね。まあこれもある種の吉田松陰の愛だったと思います。牢屋に入ったら普通やる気もないですし、希望もなくなってしまいます。そしてこういうふうに褒め出しされて、こうやって教えてくださいとか言われたら、それは気分上がりますよね。まあその人たちを守ることにもつながったのかなと思います。まあこの著者も、吉田松陰先生に褒めてもらいたかったと、綴っておりますので、まあ、大事な点かなと思いましたのでご紹介させていただきました。はい、以上この褒め出しの技術を、まあ、ようやく、またこれにまつわるお話しさせていただきました。ポイントはですね、この本の趣旨にもあるようなダメ出しではなく褒め出しプラスの言葉を、まあ、世の中にたくさん出していくような社会にしようじゃないかと。そしてもう一つは、言葉っていうのは相手の人生を決めていきます。自分もそうですけれども、自分が放った言葉で相手の人生も決めています。自分は忘れたりしていますけれども、こうして相手に一生残るような良い言葉を送ること、これが褒め出しの極意になっています。以上、何らかの参考になれば幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。